ドリン川、またはドリニ川はアルバニア最大の川。マケドニア共和国ストルガのオフリドコ畔から発したクロドリン川は北へ向かって山地を流れ、水源から約 149km 地点でアルバニアへ入る。国境の直前はデバルダムとなっている。アルバニア国内でも起伏の多い山地を北へ向かって流れる。白ドリン川はコスボのペアが源である。 本質的に狭い谷を通って川は南進する。アルバニアの空カスで黒ドリン川と白ドリン川が合流してドリン川となる。アルバニア北部海岸近くでドリン川は二つの分流に分かれる。これは1858年の土砂崩れが原因で流れが変わったためである。かつて本流であった小さな川は南進する。レジャーの西で川はドリン湾に注ぐ。 現在本流となっている川は、精神し、シュコドラを通過、ロザファ要塞近くで、シュコダル湖に源を発するブナ川に合流する。ブナ川は、アルバニア・モンテネグロ間の国境線となっている川で、この合流地点からおよそ3 2トルで、アドリア海に注ぐ。アルバニア国内のドリンガー流域には3カ所のダムがあり、水力発電所で作られた電気は、 アルバニア国内へ供給されている。ありがとうございます。